ちを癒したまえ。ここは通してもらうぞ。負けるわけにはいかんのだ。また剣の腕が上がったわ。いるぞ、クソ。を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。
魔力の高まりを感じます。王子、正気に。王子、大丈夫ですか？どうして我々は、争わねばならなかったのか。答えはその剣の中にございます、王子。ラングリッサーの。悪しき者が使えば、その剣は輝きを失います。ですが、その剣は変わらずに輝いている。つまりは、王子は間違っていない。そういうことです。その苦悩も、心の痛みすらも、もしかしたら、光の女神様が課した試練なのかもしれません。私はその輝きがある限り、王子を信じ続けます。人だけでなく魔物も、すべての慈悲のために振るったその剣に、間違いなはずがありません。ああ。ありがとう、ジェシカ。これが海賊として名を馳せた俺の力。